続いてはクリス・ブラウンを愛してやまない三浦大知、バックダンサーを従え Gimme That でクールに決めます。そんな三浦大知、先日ニューヨークで行われたロックステディクルーのライブに日本人として唯一参加。さらなるステップアップをした三浦大知のダンスに大注目です。クリス・ブラウン2006年の大ヒットナンバー Gimme That でクールに踊っちゃいます。